にちは、メイツです。ということで本日も毎週恒例の週末島本活動に行ってきました。で、今日買ってきた袋はこちら。はい、こちらでございます。まあまあね、まあ、いつも通りよりはちょっと大きいぐらいなのか、いつも通りかぐらいの大きさの島村の袋になりました。で、今日お店の中に入ったらもうすでにクリスマスムードがもう満載で、でも完全クリスマスだなって思った。早いよね、もう1年すぐ終わりだよ。俺のとこにサンタさん来ないかな。で、今日はお値下げされてる商品とか大人気な商品とかね、全部で3点買ってきたので、今日はそちらをご紹介したいと思います。それでは早速やっていきましょう。ということで、まずは一つ目はね、お値下げ品を買ってきました。これね、ちょっと前から気になってたやつ。ということで1個目はこちら、ディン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 、こちらでございます。これがエコバッグです。で、俺ね、よく前からダイソーさんでこの形のエコバッグ買ってたんだけど、なんで島村さんの方がちょっと高いのかな、200円なのかなって思ってたの。そしたらね、なんかね、もうすでに持った感じ大きいんだよね。だからこっちの方が高いのかって今ちょっと納得した。でも今回はね、お値下げ品です。安くなってます。っていうのも、普段こちら税込み209円がなんと今なら、こちら110円でございます。いや、めっちゃお得じゃない？しかも、これね、空張りがすごいいっぱいあって、このね、柄自体もね、すごいバリエーションがあるの。だから自分の好きなのを選べるし、これはね、絶対いいやつだと思う。あ、ちなみにこれの名前が HP エコバッグ、クマ BU ってやつです。早速、開けてみましょう。このタイプのやつはね、ちゃんと外袋と中が入ってて、この上のところにね、このかけれる金具がついてて、すごく便利なの。もうこの形のエコバッグはもうずっと一番愛用してると思う。もうね、気になる人は前の動画見てみてください。絶対このバッグどれにでも出てきます。ということで、オープン。はい、ていうかなんか結構生地滑らかだね。なんかダイソーさんのはもっとカシャカシャしてるのに、すごいね、滑らかで、このカルディのエコバッグよりもちょっとね、滑らかな感じ、なんかしっとり感があるんだよね。もうとにかく開けましょう。あ、結構これ普通にスーパー行けるサイズある。柄がおしゃれじゃない？俺これめっちゃ好き。めっちゃ良きじゃない？重たいものでもね、これしっかり持てるし、これ長いからさ、肩にもほら普通にかけれるよ。やばで、大きさ的にはね、ほら見て、カルディのバッグとほぼほぼ一緒。すごくない？これ100円だったら絶対買いでしょ。カルちゃんバッグとシマちゃんバッグが大体同じぐらいのサイズってやばいね。おしゃれやん、どっちも。はい、ということで、お値下げ商品はここまででございます。ってことで、次からは、広告の商品です。広告の商品はね、何買ったかっていうと、人生初買った。で、2個目がこちら、でねれれーん、こちら人生初買った、マイゼンシスターズグッズの、マイキー全身チャームでございまーす。ちょっと待って、かわいすぎん、これ。めっちゃかわいいよね。やばい。なんか踊ってるように見える。あ、どうも。人生初買われちゃいました。で、これの名前がマイキー全身チャーム、そのままで。お値段がね、690円の税込み759円でございました。いや、すごい、初めて買っちゃった、本当に。まあ、マイゼンシスターズね、すごい人気で、今日もね、お店行ったらもうマイゼンシスターズを買いに来てるおじいちゃん、おばあちゃん、そして子供、大人がいっぱいいたんですけど、もうその中に混じってこう見つつ、なんかみんな買ってる、俺もちょっと欲しいなと思って手に取っちゃいます。可愛すぎん、これ。ていうか俺、緑のもの好きすぎん。ハンギョドン好きだし、ケロッピ好きだし。次はマイキー。回転に行ったのにラス1で手に入れました。めちゃめちゃ人気やん。ていうか可愛すぎやろ、これ。やばいね。で、他にもね、この黄色いキャラクターとか、あとね、白い猫ちゃんとかいたんだけど、ちょっとね、俺名前とかまだマイゼンシスターズわからないから、知ってる人コメントで教えてください、お願いします。で、タグ取ってみたらね、見て、ほらこんな感じ。ちょっと待って、可愛すぎん。このさ、ちょっと下ペロみたいな感じがめっちゃ可愛い。表はこんな感じで、後ろはこんな感じなんだけど、この甲羅がさ、またなんか可愛いよね。縁が異常に丸いのが好きかも。っていうか気持ちいいな、これ。素材もね、ベロア調みたいになっててすごく気持ちいい。ちなみに顔は刺繍です。で、上にはね、チャームの金具がこんな感じでついてて、チェーンのとこもね、ゴールドになってます。やば、可愛いな、これ。みんなだってこれ何つける？俺だったら何つけようかな。普通はさ、バッグとかにつけると思うんだけど、俺なんかあえて違うものにつけたい。何につけようか。あれにつけよう。ってことでね、俺はね、バッグじゃなくて、あえての、ダのバッグにつけようと思いまーす。ちょっと待って、これ可愛すぎ？これついてるだけでマジテンション上がるんだけど。やばいね、これ。後ろに置いてても可愛い。でもさ、これ可愛いし、おじいちゃんおばあちゃんが着てたのって、もしかしてお孫さんへのクリスマスプレゼントとかなのかな？
これもらって嬉しいよね。で、クリスマスプレゼントといえばクリスマスです。クリスマスといえばクリスマス YouTube ライブを12月24日にやりまーす。ということでみんなマジで来てね。これ何回見てます？12月24日みんなでクリスマス一緒に過ごしましょう。ケーキとかみんな用意してきてね。俺もケーキとシャンメリーは用意しようと思います。あとここちょっとイルミネーションとか欲しいよね。はい、ということでお次で最後でございます。お次はね、もう広告見た瞬間からこのやつのこの色が欲しいと思って買ったやつでございます。やつ多いな。ということでこちら、でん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 、こちらでございます。 HK ワークスロンドンのバッグ、超おしゃれ。っていうか最近青とか緑系のバッグよく買うな俺。いや見てこれ、めちゃめちゃおしゃれじゃない？めちゃめちゃおしゃれだし、なんかね、すごいね、容量も入りそうな雰囲気。しかもこのロゴのタグがまたおしゃれさをアップしてくれるよね。なんかちょっと欧風な雰囲気がもう出てる。イギリス系ですか？みたいな。っていうかね、今自分でも思ったけど、HK ワークスロンドンでなんか久々に言った気がするんだけど、HK ワークスのバッグ買うの俺久々じゃない？ずっと今まで買ってなかったよね。やっぱり HK ワークスって品質かなり良きだ。なんか持った瞬間からめちゃめちゃいい。いつもいいけどさらに良い。で、そんなこちらのバッグのお名前が HK バンティ 2way ってやつで、お値段が1790円の税込み1969円でございました。これはね、最新の広告のお品でございます。あ、広告にも出てたやつだって思う人もね、多いんじゃないかなって思う。これってことで、まず表はこんな感じ。なんかね、ゴールドじゃなくてシルバーの金具でできてるっていうのもね、すごいなんか落ち着いてていいよね。で、後ろはこんな感じで、横はこんな感じになってます。もうすでにここにストラップがいる。ってことでね、ストラップだけちょっと外しちゃいましょう。で、取って横見るとこんな感じ。で、底の部分はね、こんな感じになってて、特に鋲とかがついてる感じはありません。でもこれね、すごい安定感はいいし、何も入ってなくてもちゃんと自立します。っていうか、ちょっと待って、可愛すぎん？え、なんだろう、いろんな服に合いそう、これ。で、上のね、持ち手の部分なんだけど、ほら見て、こんな感じになってて、すごいなんか、出来良くない？もう触らなくてもいいのわかるよね、これ。ほら。で、持つところもね、しっかりしてて、全体的にね、ボディもそうなんだけど、持ち手のところもね、全部脂肪加工のレザー調になってる。すっごいおしゃれ。すごくない？で、持ち手の金具もほら、動く形のタイプになってて、こんな感じのタイプのついてまーす。だからね、持ってても全然ストレスフリー。これね、結構ね、ガチガチに固まってたり、動かないやつってちょっと持ちにくかったりするんだよね。ここの金具動かなかったらさ、結構さ、バッグ自体がちょっと斜めに持つとバッグも一緒に斜めになっちゃうんだよね。で、表はね、こんな感じでダブルジッパーになってて、結構長めのチャームだからね、持ちやすいようになってる。ということで、とにかくこちら上げていきましょう。オープン。はい、スムーズです。もう分かってました、これは。本当に質いいんですよ。だから本当に分かってた。もうスムーズすぎるし、しっかりしてる。はい、ということで、中上げていきましょう。オープン。リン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 。お、すごい、中おしゃれじゃん、抹茶色。外はさ、こんな感じでちょっとターコイズっていうか薄青緑みたいな色なんだけど、中はね、しっかり抹茶色で、めちゃめちゃおしゃれ。抹茶色っていうかカーキ色だね。すごくないこれ。外はさ、薄めで中が濃いと、すごい開けた時に閉まった感じに見えるね。しかもさ、中がね、バニティっていうだけあって、まずこの大きいメインポケットと、この横にあるほら、このね、ちょっとゴムが入ったサイドポケットが、左右に、ここ二つ。で、ここのところに HK ワークスのこのね、ほら、おしゃれなタグが入った内ポケット。で、この反対側に、同じように内ポケットがあります。めっちゃコスメとかも入れやすそうだし、普段使いもすごいしやすそう。ちょっと早速これ、中入れてみよう。ということで、中に物を入れてみました。もう満パンになるぐらい入れたんだけど、満パンに物を入れても、形崩れとかも全然ないし、結構ね、どっしりした感じで、重くなってもね、持ちやすいバッグになってます。ということで、何を入れたかというと、開けていきましょう。ということで、中入れたのはこんな感じでーす。はい、こんな感じ。まあ、いつもながらにね、この除菌ティッシュはね、入るかどうかのサイズの確認なんですけど、ちゃんとしっかり入ります。ただ、今回はね、ちょっと長財布は入らなかったから、長財布じゃなくて、今回入れたね、これぐらいのお財布だったら全然入ります。で、あと普通に、スマホも普通に入ったし、あとケースもね、普通に入りました。あとこのね、サイドポケットには、こんな感じでハンカチも入ったし、こっちのロゴが入ったポケットの方は、ポケットティッシュのサイズがちょうどでした。いや、これだけ入ってさ、この細かく中が分けられたこの内ポケットはすごい使いやすいよね。これだったらコスメとかも入れられるし、家用でもお出かけ用でもね、どっちでも使えそう。これはね、マジでいいと思う。あとやっぱり服装を選ばないデザインっていうのがいいよね。あとはストラップをつけた時のおしゃれ度です。ということでストラップつけてみました。どう？あ、でも、印象はちょっと変わるかもしれないね。なんか持ってる時だけだったらさ、結構真四角でスクエアって感じなんだけど、これだったらね、なんかストラップつけることによってさ、
結構服にほらめっちゃ一体化しない？え、めっちゃおしゃれじゃんこれ。俺的には結構ストラップあった方が好きかもしれない。え、でもなくてもめっちゃいいけど、ストラップつけたらねさらにいい気がする。今日のはこれも大成功でしょ。はい、ということで本日は毎週末恒例の島パト活動報告でございました。え、でもね、今回の島パトは本当に大成功だと思うし、もうマイディンシスターズも可愛ければエコバッグも絶対お買い得だし、あれは本当にずっと使ってるから、あの形本当におすすめです。本当におすすめなんで見てみてください。で、何よりもこの HK ワックスロンドンのこのバッグ本当に買って正解だったと思います。もう触った質感も見た目も中身も全部いいとこしかありません。もう見かけた方はね、ぜひとも手に取ってみてください。みんなの島パト活動報告もぜひともコメントでお待ちしてます。こちらの動画が良いと思ってくれた方は高評価とグッドボタン、チャンネル登録をぜひとも皆様よろしくお願いします。他にも Twitter、Instagram、公式 LINE、9 LIVE、そして TikTok も始めました。よかったら追加とフォローよろしくお願いします。それではまた皆様明日お会いしましょう。もうすぐ1年終わるね。12月24日クリスマスライブ YouTube で待ってます。バイバイ。待ってるよマジで。僕はそこで見てるから。